こんにちは、任天堂ラボのディレクターの坂口です。今日は、任天堂ラボに関する質問に、答えていきたいと思います。任天堂ラボのコンセプトはメイクプレイディスカバーなんですけど、最初はその任天堂スイッチの2つのジョイコンを使っていろいろなテストをしていました。でジョイコンを2つをこうバイクのハンドルのようにしたり、こうフィッシングロッドのようにしたり、あるいは1つは頭1つは体につけてみたり、そうすることによっていろいろな遊びが作れるなっていうことに、気づきました。そんな感じで2つのジョイコンを、まあ、アタッチメントでと組み合わせていろいろな遊びをテストしていたんですけど、そのプロトタイピングのプロセスっていうのがそれ自体がすごく楽しくって、その自分でアタッチメントを作って、でそれが動いた時の喜びとか、あるいは実はこれこういう仕掛けになってたんだよっていうような、ディスカバーの部分だったりとか、そのメイクとディスカバーのところをも含めて商品に、することによって新しいユニークな体験が作れるんじゃないかなと、考えたのがアイデアのきっかけです。まずその VR に関しては、基礎的な研究は社内ですでに、ラボを考えた時には行われていて、でラボのシリーズを作ろうと決めた時に最初から VR は、取り入れようと思っていました。任天堂ラボのそのコントローラーを自分で作るっていうコンセプトと組み合わせることによって、スクリーンの出力だけじゃなくていろいろなユニークなインプットだったり、風のようなこうフィジカルなフィードバックをあの VR の遊びと組み合わせることでユニークな体験が、作れるはずだと、思って開発を始めました。その証拠に最初のラボの紹介したビデオ、最初にラボを紹介したビデオの中に実は VR のキットも入ってるんで、もう一回見ていただいてもいいかもしれません。まあさっきも言ったようにユニークな、インプットの装置とその物理的なフィードバックがある、そういう体験を作るにはどうしたらいいのかっていうふうに、まず目標を決めて、それに対していろいろなアプローチをしました。